オープンしましょう。開けます。いいよ、開けて。はい。熱い。あ、そんなに熱くない。そうでしょ。これは置いちゃっていいよ、そこらへん。ここに。うん。はい、なんか美味しそうに焼けてるじゃないですか。はい。ね、でこのね、どこを見るんですかっていうと、このね、じわじわなってるやつ。じわじわなってるやつが、なんかね、そう、水分の量なの、これが。なで、これがね、カリカリになっちゃうと美味しくないし、じわじわすぎてると美味しくない。だからこの水のシュワシュワ感を見てると焼き物って美味しく、はい、できますね。そうです。はい。